ップライトに白熱電球を取り付けたものを用意します。真ん中をクイップライトの円と同じ大きさに切った縦横 20cm の正方形の厚紙を作ります。切り取った円の部分に赤色のセロファンをセロハンテープで貼ります。黒い布を敷き、その上に赤色、緑色、青色の3色の折り紙を置きます。部屋を暗くして折り紙の上からライトを照らし、3色の色がはっきり見えるかを確認します。セロファンを貼った厚紙をクリップライトにセロハンテープで貼り付けます。部屋を暗くして折り紙の上から厚紙をつけたライトを照らし、3色の折り紙の見え方を確認します。